こんにちは、あるいはこんばんは、生体院安藤です。はい、ということでね、大変なあれですね、コロナの影響を受けたヤングの、これ男子ですかね、男子ですね、男子から魂の叫びが質問箱に届きましたので読んでもらいたいと思います。お願いします。まず4月に入社したばかりの会社がコロナの不況で消滅しました。よいしょ。新卒22歳でこれからバリバリ働いてやろうと思ってたのにやってらんねえ院長はやってらんねえって思ったこと何かありますか？最近でも昔でも何かエピソードがあれば教えてほしいです。とりあえず明日からは職探し頑張ります。4年生の時の就活の時間返せこらはい、ということですね。やってらんねえ Now だけどね、今ね、まさにそうですね。まさにやってらんねえの Now ですよ。もう4月乗り越えて、はい、5月も、はい、どんどん下降線をたどりますそのね、いっぱいあった本当に。もうさ、そういう面にさ、スタッフ合わしたくないなって思ってる部分俺あるじゃない、その給与面とかもさ。まずだって仕事勤めてね、自分がこう独立前のところで勤めて3ヶ月働いて、2月分から、1月から働いて、2月分から見習いの給料出すって言われて、出した金が3月にもらって6000円だよ。給料って何？で、給料じゃないか、はい、交通費って言われたら何って。6000円って何みたいな。足らないよ、全然。みたいな。え、何こいつ頭おかしいのって思ったの。そっから、もう、まずそこがまずやってらんねえでしょ。で、僕はね、通勤圏内だったわけですよ。西武新宿線、沿線沿いに住んでたわけですよ。はいはい。レオッコですよ、要は。でそれで西武新宿駅から歩いて行けたわけですよ、そこ、はいはい、もう今潰れてないけども。だからそこの新宿で探してたわけで、でそこに入ったわけで、そしたらそれがね、6000円もらったのは3月でしょ。で4月になったら急に、ね、学校やるから学校入れと、30万だ40万だって。いや持ってねえからね、学生ローン組めっつって。もう俺無収入なわけ、借金200万って書いてあった。通るわけねえじゃん、それざまみろと思って。でそれでそっちはローン組まないで済んだは済んだんだけど、それで4月の終わりくらいになってきたら、急に西川口に支店出すからお前店長やれって言われて、4ヶ月目だよ。もう全部メニューもちろんこなしてたし、めちゃくちゃ早かったし、リピート率も尋常じゃなかったんだけど、西川口だよ。17年前の西川口でどんな場所か知ってます？言ってあげてください。ピンクダウンね、ピンク何？ピンクネオン。ああ、そうそう、まあまあまあ、ピンクタウンです。
ガラガラして分かんなくなっちゃうで僕はねこうどちらかというとチンピラっぽい割には健全なんですよ。でそういう性風俗店でのお遊びとかですね、基本的にはこう避けて通りたいタイプ、そういう街を避けて通りたいタイプですよ。がいきなりエロスはびこるこの街にね放り込まれたわけで、住所だけ言われて行って、えマジでここって思ったから、裏潰れた裏 DVD 屋さんですよ。でここ店にしてって言われて、金も渡されず、へみたいな、絨毯ボロボロだよ、信じられなかった、信じられない、なんやこれって。ほんでお店の売り上げのテンパーがお前の給料って言われた。いや0円30万取るのに300万売り上げなきゃいけないでしょ。1年でね、普通のお店、普通のこういうお店で、まあ、1人2人でやってて1年でお店の売り上げ100万円乗らなかったらその店畳め言われてるんですよね。100万いったって10万だよ、何考えてんのあのおっさんはね。それも本当やってられなかったし、最終的には給料もくれなくなったし、で俺がそのもうこのさすがにやってらんねえと、もうやってらんないから、もう来てくれる患者さんとかにもう俺辞めるって言ってたら、その仲良くなった人たちお金貸すからって言われて、で貸すって言われた人がね、違法カジノでお金全部溶かしちゃったとかああ俺も辞めるって言っちゃったのみたいな、で貸すって言ってた人が自分のそのお店のお金を1500万円持ち逃げされちゃったとか貸すって言ってた人が飛ばれちゃったとかで、もうほんとやってらんねえの連チャンでだ、その17年前、連続でやってきて、でそれで、まあ、お金貸してくれる人がいて、まあ、捨てる紙あれば拾う紙ありみたいな話でね、ほんでここにお店出せることになってやりましたけども、お金を借りたお金をですね、そのね、もともと勤めたクソ委員長がですね、悪魔委員長がですね、これからむしろとしたんだ、この金を。本当にお前は油風呂で煮られちまえと思いましたよ。そういう目にあって今があって、でそれもあるし、じゃあこう売り上げが順当に上ってきました、スタッフ増えてきました、もう1店舗出しましょうみたいな、その荻窪で出す云々のタイミングの時に311来ちゃったりとか、結構ねやってらんない祭りだよね、パーティーだよね、やってらんないやってらんないでパーティー、西川口店、西川口のこのユアンド本店出しましたね、1年間はそれこそまだ風俗街だったので、風俗関係のお仕事をしておられるですね、女子の皆さんがたくさん来ていただいたんだけれども、開けてから4月から一斉取締りがバカって入っちゃって、2、300件あった店舗が2、30件まで落とされて、もう街にいた女の子が全部チリチリ取っちゃった、収益ないよ。で要するにそういう街でそういう子たちがいなくなっちゃったら、そうじゃない仕事の子たちが来るまですごい時間かかる。そっから半年ぐらい本当にもうガーターンシュに落ちちゃったから、え、なんでみたいな、ずっとここで PS2 とかやってたよ俺もうやることないんだもん、だってもう家賃とかその全部都合つけてくれてね、それでやってましたけど、それで持ち直しました。あ、よっしゃ行くぜ、2店舗目311ドーン、わーね、ほんでまあなあ、今いないスタッフとかでもさ、中で問題起こしたりとかさ、本当にさ、なんなのと、普通にしろよ普通にって、普通でいいんだよって、わかる、そういうのもいっぱいあって、でそしてコロナ騒動でしょ、もう本当にやってらんない、本当にもうこ俺がもしもう元々考えてたけどね、こう YouTube がね、じゃあほんと10万登録、20万、100万登録とか、そんなの行くわけないけど、セタンチャンネルなんか。ね。ああ、夢はでかくて。まあ、じゃあ100万登録行きましたっつったら、ものすごいこれになるわけじゃないですか。ね。そうなったら、施術無料でいいわけですよ。まあ、収益は。収益から出すんで、必ずチャンネル登録してることを毎度提示してくださいみたいな。ね、それ十分じゃ変な話。だからそういうのを考えていますけれども、そこまでたどり着かないじゃないですか。そんな簡単には。やってらんない。だから、この質問くれた君とは気持ちを一つにできると思う。ということはな。そうですね。もう一つですね。俺んとこ来ないか。どうそうですね、うん。人は欲しいですからね。言ってる言ってるわ。いつでもね。言わんとこね。
待ってますからね。待ってるぞ。待ってますからね。まあでもね、多分きちっとした大学行って、そうですね、まあまあ良さげな会社に就職したんでしょうね。このな、憎いだろうなコロナな、どうしようもなんないから本当に、ね、いろんこれがさ、今減った雇用が戻ることはないとも言われてるから。本当そうですよ。そう、そうだよ。だってだってオフィス縮小するところも出てきてますからね。でそれで、あ、賄えちゃうじゃんってなったところ、それ以上増やさないじゃん。そう、そうなるんですよ。そんな時代がやってきますんでですね、やってきますんでですねっていうか、まあなりそうなのであのちょっとね、この手に職をつけたらどうかな、君の応募待ってるということでまあね、この質問来た瞬間から最後はもうこれ来ましたからだろうなとは思ってましたけど、ね、そうそうそう、そういう感じです、はい、そういう感じですということです。じゃあ、あの岩戸本店の方にね電話してくださいということですご視聴ありがとうございました。よかったらチャンネル登録の方よろしくお願いいたします。キモ